一種ありますね。でこの昆布に薬草を入れて、あの薬草を粉にする、うん、その動力は何かと言いますと、ここに円形ありますね、うん、ここにあのこれが50センチぐらいあるそうですけども、直径が 4.2メートル、円周 3.14 かけるとまあ13メートルぐらいですね。でこの中に2人の人が入ってね、あのこの昆布を組んで、うん、これを回すんですね。回すんで、あの動物いますやん、こういうハムスターで、ね、ハムスターの人間版でこれを踏むと、これを1回転するとね、これが4、5回回るんですって。でこの子に歯車が1つ2つございますけども、直接回すんじゃなくて、これで力をつけてこれを回して、まあ、これが回ってまたこれが回りますね、うん、そうしますと、あのいわゆるこれが1回転で 4、5回回る。で、あのこれ結構樫の木で硬いんですって、うん、でこれは普通の大工さんではあのなかなか難しそうですので、あの津田に聞きますと、あの祇園祭のあの出汁って言いますかね、あの、うん、あれを作るあの技術さんがこれを作ったそうです。なかなか素人の大工さんではなかなかできないそうですので、うん、あの結構硬い材料ですので、で組むは一本も使ってないそうです、うん、で、このこれ回すのに、さっき言ってました、ここに川があったから、なんで川の水力を使うかということなんですけども、これはあの和中酸、酸というのは丸の癌と違って粉薬ですので、水を使うともうその薬ができないんですね。だからもう湿気が一番あの禁物ですので、この人力を使って、で、あの だいたいあの薬草はここから車ごとその入り口もう全部あの上に上がるようになってますのでね、上げてしまうと濁るも中に入れる、それを2回持っていくんですね、うん、そこで草を加えておいて、うん、いる分だけここであの薬草を入れてここから出てくるという、うん、